ったな。さてお前たち、リムル様はこうおっしゃられた。服従かしか選択せよと。その攻撃に耐え抜いたら俺の勝ちってことだな。分かった。やっぱ何でもありだな。久しぶり。領域展開無料空国その一団からは明確な敵対反応が確認されていません。